皆に誇れる将軍である。勉強した甲斐があったかな。こんなはずじゃ。姫様、ここはお引きください。だけどここで全てを終えるより後のチャンスにかけるのです。分かったわ。心配をかけてる。
力さえあれば。
とえディアナでも俺の邪魔をするなら倒す